メロディーがつけられ、バンドメンバーとの音合わせが行われた。ね、ちょっと顎出ちゃうんだよね。いや、東口くんです。さらば青春の光ファイナル、森田くんと東口くんです。パーマを当ててきた新生東口が向かった場所は、頭気にしてんだよね。置いとれボイストレーニング。なんとなくね。わかりやすく楽しくていうことを思ってます。今回東口のボイストレーニングを担当してくれるのが勝秀夫先生。じゃあ森田はちょっと見学。コーヒー飲んでていいですか。ということで今回のさらば青春の光ファイナルは、ボーカリスト東口がボイストレーニングで新境地を切り開く。一応ショーレースでおる。さらにもう一つのプロジェクトが動き始めていた。青春の光、東口ハンドデビューへの道&大型プロジェクト進行中の巻。テレビ音楽に、とりあえず一回、彼の実力とかを、はい、そうですね、見て、そうですね、音域見ようかな。音域は、いや僕は狭いと思いますよ、これ。なぜかこうシャイなんだよ、ね、ボケ打ってんの。やりました。頭に響かすよ。軸がね、どうしても顎出ちゃうんで。あら、これを、そう、ね、これを、はいはい、背中の軸ですね。え、空手やってたんで、彼は、力はあるんですが。ちょっと、余ったりから、ちょっと飛ばすね。はい。ハンドブレッドの引きましょう。いや、乗しとかんと。頭気にしてます。気にすな、もう。体に入れてきましたよ。背中合わせるじゃないですか。はいはい。ちょっとね。はい。振動が伝わってってことですね。だいぶね。死にがよだね。これこの音が飛ぶところがよくできるんですよね。思いっきり開いてくる。今すごいよね。良かったですね。筋力はあるからね。良かったね。なぜか酔いと負け。森田監督。森田君がネタを作ってますね。声が。そうですね。いや、いい先生なんじゃないですか、ね。ありがとう。ね、ちょっと振動を確かめてます。ちゃんと東口のこと分かってね。ライブ、はい、もうやるしかないでしょ。まあそうですね、ここまで来たらね。はい、まあだから森田には、はい、まあある意味プロデューサーとして、はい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 、樋口君もちょっと知性が増しちゃうんだよね。ちょっと実は、うん、相談があるんですよ。相談が、うちの看板が出てます。生徒募集です。相談皆さん、お気軽にご連絡ください。0333881671です。携帯0705466-9079です。カッチヒデオでひらがなでも検索してください。おお、そいつまでやってしまったな。これは最後にゲストがあったんだ。頭が響くと地面が振動するんだね。はいはい、頑張ったね。やりましたね。こんだけうちらも終わった後ね、彼の声変わってるんだよね。そうですね。確かに。いやいや、まあこうまあありがとうございます。ちょっと分かりますかね。取り組む姿勢がまだちょっと変わりました。森田君の声変わったの。いやいや、頑張ります。もう、はい。響いてるね。この声がずっと続くといいかなと思います。そんな中、芸人として彼らにはもう一つやらなければならないことがあった。光ファイナル。ありがとう。当然、さらばの2人もエントリーを。